上手な生き方って言ったでしょ。全て上手にやることです。不都合にしないことですよ。上手にやってるから全部いい体験。もうできたらもういろんなとこ切ってはってが欲しいですよね。上手に付き合うから。みんなは下手だから。それはもう嫌なもん、けなもん、ダメなもん、悪いもんと思ってるから、それはうまくいかないって。全部自分の体にあるもんだから、うまく付き合った方がいいですよ。それを否定しちゃうと、それを主張しようとするから、否定しないで受け入れるんじゃないんだから。だから、いかに自分の体に起こっていることに対してうまく生きるか、と自分と関わっている人間とうまくやるか、自分が生きていく空間をいかにうまくやるか、それと同じパターンですよ。いかにうまくやるか。みんなが文句言ったり辛いとか痛いとか苦しいとかいうのはうまくやってないから、それは知らないからですよ。鍛えてこないと分かんないですよ。そんなこと言ったら殺されちゃいますから。そんな中でもうまくやらないと。それはやっぱり社会で作られた過保護なシステムみたいな、誰か任せてあげるっていうところからやっぱり問題が起こってるんです。今はそうですよね。だから全て当事者ですから。昨日東京でライトを集めて、私の本を作るという人が何人も集まってるんですけど、いつまでたって本ができないわけ。なんでできないのか分かってる。皆さんは当事者になってないから。皆さんは自分で書いてるから。それできてきたら自分の名前の本出せばいいって。僕の本にならないって。僕の本を書いてほしいんだから。僕になってほしい。僕に入り込んでほしいっていう話しても分かるんです。当事者をやったことないから。自分自身の当事者を知らないんですよ。あなたが自分として当事者として生きてきました意味がわからない。私は伊藤聖子という本があって、これから戦い人、それから気づき人、分かり人、いろんな育み人、いろんなやつが伊藤が出てきます。同じ時間にそれだけの感覚で生きてきたっていう人間、それが当事者ですよ。みんな当事者じゃないから伊藤の本が書けないんですよ。で今回そういう話してみんな当事者になってほしい、自分になってほしい、自分の 100% になってほしい。伊藤は自分の当事者で 100% で生きてんだから、それが 10% の人間が書けるわけないって。自分に 100% になってほしいっていう話をしてすぐ4時ですから車で高速道路走って羽田空港行ってきたわけですけど、どうしたの？先生さっき自分らしく生きるとおっしゃったのは、結局自分が私だったら当事者で 100% になれっておっしゃってるわけですか？そうですよ。命かけろってことですね。命をかけろ。そうですよ。でそれは自分ってどこかというと外側ですよ。皮膚でありこの中、これ全部が自分の責任ですから、誰もそれに対して責任持てないですから、自分以外に。それに命かけろと、まず自分の体に対してそこから始めようと。これが自分ですよ。体の中が自分だとしたら外側の空間も自分ですか？いや、外側空間はまだ自分じゃないですよ。まずは自分というものをしっかり持って、次今度自分と外、私が言ってるのはコミュニケーション。これコミュニケーションの私指導なんですよ。私の全てのセミナーはコミュニケーションの指導をしてるんですよ。で何のコミュニケーションかというと、脳とのコミュニケーション、自分の肉体とのコミュニケーション、そして人とのコミュニケーション、物とのコミュニケーション、空間とのコミュニケーション、時間とのコミュニケーション、この6つを指導してるわけ。まずは脳とのコミュニケーションをしてほしい。これが自分研究、自分の脳、毒の方をやろうと。次に脳の次には自分の肉体ですよ。脳とのコミュニケーションで自分とのコミュニケーションですよ。脳、肉体、物、空間。脳、肉体、そして脳、肉体、相手、そして物ですよ。そしてこの空間と時間です。このコミュニケーションを指導したいと。これを6つを含めてコミュニケーションっていうわけですか？はい、私はそう言ってます。